は日本の童話作家本本名は浜田介日本児童文芸家協会所代理事長。代表作に、泣いた赤鬼、ムクドリの夢、竜の目の涙などがある。坪田常治小川美明とともに、児童文学界の三種の神器と呼ばれた。次男、浜田茂雄は、音楽評論家になった。山形県東沖多郡高畑町の農家に生まれた。 幼少時から岩やさざ波を愛読。米沢中学、早稲田大学英文科卒。中学時代は、大熊信之や上泉秀信と同人誌を作っていた。1914年大学入学の年に、一万、長方の検証小説に、短編小説、霊楽が入選したのを皮切りに何作かの小説を表す。また1917年、 大阪朝日新聞の検証新作を研ぎ話一等に黄金の稲束が入選したのを機会に子供者の児童雑誌、両友から童話を発表するようになった。翌年に広助は戸倉市で北村東国賞を受けたりするが、やがて童話作家を志すようになっていく。広助は卒業後ほどなく子供者に入社し、児童雑誌、両友を編集、自らも 童話を書くようになる1921年、島崎東村の紹介で実業の日本社に移り、幼年の友を編集する。1923年の関東大震災による退社をきっかけに作家に専念した後も、同志から多くの童話を発表した。1925年には、総大童話会を立ち上げた。1928年に結婚。1940年、 日本文化協会児童文化賞受賞。1942年、野間文芸賞霊賞受賞。1953年、芸術戦勝文部大臣賞受賞。同年、鳥越新と古田樽日を中心とした少年文学宣言が発表され、未明と広助は古い児童文学として否定されるという浮き目に遭う。1957年と1961年に、 三景児童出版文化賞を受賞。1972年に名誉町民に検証され、庁舎前に解雇の日が経つ。1973年、前立洗顔のため、東京都大田区田園町府の自宅で死去。戒名は、広野リ伝道愛金歌い孤児。広助の作品は、広助、童話とも呼ばれ、小学校低学年向けの平易な語り口と純朴で、 心を打つ内容で、教科書や絵本で親しまれている。1989年より、故郷の高畑町に記念館が建てられている。自作の詩、日本橋からは、小賀正夫が無断で曲をつけ、佐藤千也子の歌でヒットした。後に著作権法に定触すると聞かされた小賀が、広助に謝罪したが、当の本人は、そんなことも知らず、二人で大笑いした。ありがとうございます。